继续来关心，今仔日南韩总统李在明访问中国的时阵，侦测到北韩早起向日本海射几啊粒飞弹，日本嘛有侦查到有飞弹落落因的日本专属经济海峡的外口。 本日7時台から8時台にかけて北朝鮮西岸付近から少なくとも2発の弾道ミサイルを東方向に向けて発射しました。詳細については現在日米韓で緊密に連携して分析中ですが、落下したのは日本海の我が国排他的経済水域外であると推定しています。这是北韩2026年头一届发射弹道飞弹，另一届是去年的11月初7。 日本是大声谴责，嘛抗议北韩违反联合国的决议，威胁区域的安全。今仔日南韩总统李在明去访问中国，初5会举行会谈，到时可能会讲到北韩核主的问题。根据韩联社的报道，北韩可能是要透过射飞弹来引起众人的注意。